イラストレーター超初心者講座第5回目になります。今回は、ちょっとやる気が出る方法をお伝えしていこうかと思います。ですね、まあ今の状態は資格がこういっぱいあってカクカクしてて、しかもなんか真っ白でどう埋めていこうかって悩むと思うんですよね。まあラフは書いたとしてもですね、ラフの通りに行くっていうことはまあめったにありませんので、 でこの四角い状態から、イメージしやすくなるやる気の出る方法をお伝えしていきます。ちょっとイラストレーターそのものを使うというよりもこれイメージの練習だと思ってください。ですね、最初に素材を用意していただいたと思うんですけれども、その素材をですねここにもうガンガン貼るっていう方法です。それはファイルの配置から、パソコンにある素材を選択してください。あ、でレイヤーも分けた方がいいので新規レイヤーで写真とかして写真に配置するようにしてください。あの今アートボードが見えるようにかなり画面を縮小してるんですけども、この縮小拡大のやり方っていうのはこのツールのズームツールもあるんですけれども、コマンドプラスとコマンドマイナス、これでも、ズームはすることができます。でこのように、写真があればなんか出来上がりのイメージがなんとなく見えてきてちょっとワクワクすると思いませんか？どれをどこに置くかなとか、これ、写真っていうのはあの向きによって右に置くか左に置くかっていうことがおのずと変わってくるんですね。でこの、明太子ご飯は、左に置くのに適していますね。でこういう正面のやつは、まあ、どこに置いてもいいので、はい、で写真によってメインとなるものはどれかっていうのも変わってくると思います。でこれの場合この明太子がいい写真なのでこの上のここに切り抜いておこうかなとか思いました。イメージですねこれは。でまあこれが例えば具体的なメニューなのでこの下3つにこれとこれとこれとかを下のここの箱の中に配置していこうかなと思います。で今回ですね和食のイメージにしようかなと思いますので、ちょっとラフちょっと洋風だったんですけど、写真が写真の関係でちょっと和食にしようと思います。ごめんなさい。で和食で高級感がある色味にしようかなと思うので、この今背景を黒にしようと思います。で前回ですねここ1個2個って上と下にボックス作ったんですけども、上のボックスちょっといらないので消してしまいます。でこの一番この画像の1個上の黄色を黒にしてみようと思います。で黒っていうのは CMYK の K で 100% にすると黒になるんですけれども、リッチブラックっていう黒もありまして、4色を使って黒にすると
深みのある黒になります。でこう100、100、100、100ってやったらダメです。印刷の関係でダメなので、これ印刷屋さんに確認してください。今回は 90% でいきますね。次にこの3つのボックスに和紙の素材を配置したいと思います。で新しくレイヤーを作ります。コラムして、でここに和紙の素材を配置します。配置はファイルから配置です。するとちょっと画像が大きすぎるので縮小しようと思います。縮小はこの拡大縮小ツールをダブルクリックすると数値で入れることができます。で、一番上ですね、縦横比をキープしたまま拡大縮小したいので一番上で、まあ、50% とか言うんですけど、ここでプレビューで確認することもできます。で 50%、 そしてさっきの四角が見えなくなったので、このアートワークで見ると骨が見えるんですけど、これはコマンド Y ですね。でコマンド Y にしてこの3つを掴んで、今こう背景にレイヤーの背景にあるのでコラムにコピーします。コマンド X で消してコラムのレイヤーを掴んでコマンド F 全面にコピーペースト。そしたらこれ3つの四角を選んでさっきの画像を掴んでコマンド7ですると、ちょっと CS 高いバージョンだといっぺんにマスクがかけられると思うんですけど、 CS2 はできないようなので1個ずつマスクをかけていこうと思いますね。ちょっとこれもうちょっとちっちゃくしましょうか。で、画像を3つの幅に合うように縮小したら、この画像をコピーしておきます。コマンド C。そして四角を1個選んで画像を掴んでシフトで2つ掴んでコマンド7。はい。で先ほど画像をコピーしておきましたのでコマンド B、 背面にコピー、そして2番目のボックスをシフトで選んでコマンド7、これを繰り返します。コマンド B、 画像、ボックスを掴んでコマンド7、これで3つのボックスに和紙の背景画像がマスクで配置することができました。次回はこの明太子を切り抜いての上に配置してみようと思います。ありがとうございました。